してやろう。撃ちますか。腕が心臓を狙え。いったたたた。あれいつ切られた。おい、そこのアルマ、こいつてめえの仲間だろ。それならどうした。おお、1ミリでも動いてみな。お仲間のお顔がおミンチになるぜ。くっそ野郎が。そうそう、そこで座ってな。消えた。ああ、